こんにちは皆さん。ダシテレチベット This Week へようこそ。こちらはチベットテレビのデンズン・ラックフェルと申します。チベット、ダライラマ法王、そして CJ に関する1週間のニュースをお送りします。では、まずヘッドラインを見ていきましょう。文化によって伝えられる知識を保存することは重要であるダライラマ法王は、ラダックはペンバゼリン出席大臣を迎える。中央チベット学校管理局は残りの学校の移転について教育省との協議。アリア代表はチベット日本議会連盟へチベットに関する報告書を提出。チベット政策機構はラジャ・ウィルバトラ新逝去の49日目を迎え、チベットとキノールの関係について議論。ダライラマ法王は自分の文化を守ることに関心を持つのは実践的なステップであると示唆しました。しかしそれは習慣を保存するためのものではなく、文化的伝統が伝える知識を維持するためのものです。チベットの文化の場合、法法は心の平和を育み、世界の平和に貢献するために有用で有益であると述べています。Since, you see, we not only practice compassion, warm-heartedness, but also, you see, use our brain extensively, logical approach. So now today, I feel the Tibetan tradition have great potential, see, to make contributions regarding peaceful world. So our way, not just faith, intellectually, thinking much. So through that way, we develop compassion, inner peace. ダライラマ法王は今週水曜日、チベットの文化および平和に貢献する可能をテーマにしたオンライン対話で、ドイツ、スイス、オーストラリアのチベット支持者やチベット人の50人と交流してきました。CJ のペンバセリン出席大臣が先週金曜日、ラダックのチベット人入植地ソナムリンへ初めての公式訪問のために到着しました。ソナムリンの指導者や地元ラダックの高官たちが出席大臣を盛大に歓迎し、ラダック教会、ラダック仏教協会、イスラム教とクリスト教の代表たちが例の上官修道院での公式リセプションに出席しました。また大臣はインドの現元国会議員や最高行政官、地方議員との面会もしました。またチベット子ども村学校ラダックの生徒たちに向けてチベットの歴史を学ぶことの重要性、特に中国支配下のチベット政策について語りました。それに加えて中道アプローチの考え方、そしてダライラマ法王が教育に力を入れていることについても話しました。大臣はまだドゥチュク遊牧民の集落で遊牧民の家族と会い、1250頭のヤギ、そして羊が犠牲になった最近の家畜の疫病の状況を評価しました。シェ総員とティクセ総員を訪問した際にはティクセ連邦チェから祝福を受け、さらにチベット子ども村学校以内の老人ホームでチベット人のお年寄りと会いました。その後、例の地元チベットの指導者たちにも会いました。例にあるソワリクパ国立研究所ではソワリクパの豊かな医療の伝統について話しました。多様な取り組みの平準化によりこの古代の知識を維持していくことの重要性について話しました。その後、チャンダン地域のチベット人遊牧民の居住地を訪問しました。これから4日間、地域の人々との交流を深めていきます。インド政府教育省が先週木曜日にデリーで開催した会議では、残りの6つの高等学校を CTSA 中央チベット学校管理局から STSS サンボラチベット学校協会に移管することについて話し合いました。では CST チベット人のための中央学校マスーリ、シムラ、ダラハウジ、カリンポン、ダージリン、ハバルプールの6校の移管手続きについて話し合われました。インド政府の内閣に承認され、2013年から中央チベット学校管理局が運営する
学校はシティへの教育省へ移管したものの、33校の幼稚園を含む計55校の移管は従来3段階程度で済ませました。チベットハウスジャパンのアリア・ツェワンゲルボ代表は、日本の国会議員連盟が主催する聴聞会でチベットの現状について9ページにわたる報告書を提出しました。チベット、ウイグル、南モンゴル、香港、そして中国の民主化を維持する日本の国会議員連盟は同日、国会議員自動でヒアリングを行いました。抑圧されている国民の代表らが中国共産党政権による現在進行中の虐待行為と不正について話しました。各政党から約40名の国会議員とそのスタッフが出席し、地域の人権状況に強い関心を示しました。各政党から約40名の国会議員とそのスタッフが出席し、地域の人権状況に強い関心を示しました。ウイグル議員連盟会長の古谷啓二氏とチベット議員連盟会長の島村白文氏の2人は、日本の議員連盟が協力してこのような人権侵害に対して中国への警告と声明を出していくことも述べ、さらにチベット問題や人権問題への強い支持を表明します。アリア代表は、こうした聴聞会に参加する機会こそを与えてくれた主催者の皆様へ感謝の意を表し、9ページにわたる報告書を提出した上、チベット郊外の急速な軍事化、そしてチベット人の総員や学校の閉鎖によるチベットの危機的な状況についても解説しました。昨日日本の国会議員で、議員連盟からの各議員連盟からの今中国共産党によって弾圧を受けているそういう民族らの代表から、自分の国各国にはどういう中国政権によってどういう人権侵害を行っているかの公聴会がありました。そこでみんながそれを説明することができました。私もチベットの現状に対して、報告することができました。で、その中でその時私この9ページのこういう報告書を出しました。この報告書の題名としては、チベットは戦略された国だという真実を忘れないことということを私は先生たちにお願いしました。ということは、チベットは昔から独立国がでありまして、今中国はそれを歪曲しようと思ってるんです。だから今もチベットの問題は解決してない。これは侵略された国として、います。で、その中では私は主なものを先生たちに話したのは、今一番危ないことは、チベット高原は今急速なペースで軍事化が進んでいます。で、またチベット自体は警察国家の状況になっております。情報は外に出てこない。今、中国は厳しくチベットの中にいる人たちの、彼らの親戚、外国にいる人たちの名前と住所、それを全て登録しています。それ理由としては、チベット人がチベットの中では何もできないすることと、で、またチベットの外にいる親戚らも何もできないすること。それは国内にいるチベット人らを人質して国外にいるチベット人を脅かしているんです。またチベットのお寺と学校すべて支配して、で、お坊さんらと尼さんらは放逐され、で、子供たちはお寺に、で、出家できないように、で、禁じられてますね。で、チベット語を勉強できないように、逆に今、8歳から16歳の若い子供たちには、軍事訓練と、で、教育、愛国心の教育を義務付けられています。目標としては、若い子供たちは自分のアイデンティティと文化から、離れて、で、それを奪って、で、また、これ中国
政権と中国共産党と中国軍事者に変えようとしている、そういうことをやっていますね。そういうことを報告することができました。で、また、詳しくはその報告書の中でありますので、先生たちにゆっくり読むことをお願いしたんですね。先生たちの方から、議員の先生たちからも、みんなの各民族らからの報告に同意し、で、今、各ところには人権侵害を行っていることに対してはとても心配を表明しました。で、その中で大体の先生らは表現したんですけど、主のは古谷先生、また島村羽雲先生、で、高市先生、中谷先生、松原仁先生、で、長尾隆で、石井松子先生が、覚えてるのはここぐらいですね。そういうたくさんの先生らは、本当に、チベットだけではなく、ウイグルだけではみんなのチベット、ウイグル、モンゴル、で、香港、で、中国民主化に対しては、とても、皆サポートしてくださったことは、くださいました。それに対して私はみんなの代表として、本当にありがたい気持ちであります。また、この秋の臨時国会の時には、中国批判の強い、そういう決議が出ることを期待しております。どうも。まだチベットは占領された国であると題した9ページの報告書には、中国がチベットで行っている残虐行為や鎮圧に関する写真やニュースが掲載されています。国会議員はそれぞれの意見を述べ、中国の人権侵害に対する憤りを表明し、しかもチベット議員連盟事務局長の長尾武氏が司会として務め、参加者の報告と意見などに感謝しました。このヒアリングは中国の人権侵害や強権的ないじめに対抗する強い声明が期待される秋の国会の前哨戦であると述べました。聴聞会の直後にはメディアブリーフィングが行われ、アリア博士と他の国籍の代表者がメディアにチベットの魔の事情を伝えました。テンジン軍が氏、チベットコミュニティジャパンとセリン・ドルジ氏、フリーチベットの学生たちもアリア大王と一緒にいました。ラジャビール・バトラシンの死去から49日目を記念して、市営のチベット政策機構が祈りの儀式、そしてチベット機能間の歴史的関係についての会議が行われました。ラジャビール・バトラシンはヒマーチェル・プラデーシュ州の元州省であり、さらに中国に占領される前のチベットに隣接する活動のブシャール公国、現在の機能ルの聖州でありました。彼は7月8日に逝去されました。このセッションでは、シリ・バガット・シン、キャプチェ・ロジン・リンポチェ、シュリ・シェラブ・チューペル、センパドジ博士、アチャリア・ローシャン・ラグ・ネギ、そしてウィディア・サガ・ネギ博士が講演しました。話題は以下の通りで、1つ目はチベットとキノールの関係、2つ目は17世紀にブシャールとチベットの間で結ばれた条約、3つ目はキノールにあるゲル派の総員の説明、4つ目はカギュ派の総員、5つ目は貿易関係、6つ目はキノールの人々が古くからチベットへ学習のために行く伝統的習慣、7つ目は地元の暦、そしてリバーサル、湖の重要性などについて語り続けられました。では皆さん、今週のニュースはこれで以上です。ご視聴いただきましてどうもありがとうございました。良い週末をお過ごしください。